皆さんこんにちは。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。演歌歌謡曲ファンのための情報を配信しておりますスイングチャンネルです。先日オリジナル楽曲のカラオケ講座を配信しましたが、今回は演歌歌謡曲の最新ヒット曲の中から昨年11月10日に発売されました花咲ゆきみさんの純情未練、こちらのカラオケ講座をやってみたいと思います。この楽曲は若い頃に好きだった人のことが忘れられず、その思いを今も大事な思い出として胸に秘めている純愛をテーマにした物語です。純情という言葉にあるように、好きな人をまっすぐ思うその思いの儚さがテーマになっていると思います。まずはどんな曲なのか、いつものように僕が歌ってみますので、今回もサンプル歌唱をお聴きになってください。歩道橋から冬の星座、手を伸ばし君に取ってあげるよと、あなた笑った子供のようなそんな遊び、嬉しくて時をどうか止まってと私祈った。今は木枯らしが吹き抜ける、失くした恋に汚れなき純情が愛しい。あなたに会いたい、せめて夢でも。壊れて傷くの愛の痛みに、ではまず曲の全体像を把握するためにリズム読みというのをやってみたいと思います。楽譜の中に赤い数字や三角印が表記されています。三角印はおおよそ8分9符をイメージしていますので、この部分は心の中、あるいは声に出して、ん?とこの後一緒に読んでください。それぞれのメロディーの出足がどのタイミングで歌い出せばいいのか、まずは僕のリズム読みを聞いていてください。皆さんはメトロノームの音に合わせて手拍子、あるいはお膝を叩きながら聞いていただけるとより理解しやすいと思います。曲の速さはテンポが84、BPM84 となっております。ではやってみます。1,2,3,4 歩道橋から1,冬の星座、2手を伸ばし、2,3君に通ってあげるよと、あなた2,笑った、2,3,4子供のようおな一、そんな遊び、に嬉しくて、に三、時よ、どうか止まってと、四、私祈った、に三、四、一、今は木枯らしが、四、吹き抜ける、四、失くした恋に、2,3,4汚れなき4純情が4,1愛しい、2,3,4 1,2,3,4あなにたに4愛にたい4せめて夢でも、2,3,4コアに
レッテ4キズニクの4愛の痛みに、はい、こんな感じになります。皆さんも一度一緒にリズム読みにチャレンジしてみましょう。1,2,3,4 歩道橋から1、冬の星座に手を伸ばし2,3、君に、通ってあげるよと、あなたに、笑った2,3,4子供のような1、そんな遊びに嬉しくて2,3、時よ、どうか止まってと4、私のおた2,3,4,1 今は木枯らしが4吹き抜ける4なくした恋に2,3,4汚れなき4純情が4,1 愛しい2,3,4 1,2,3,4 穴に谷4愛に対4せめて夢でも2,3,4コア2レッテ4キズ2クの4愛の痛みに、はい、いかがでしょう。今回の曲は8ビートの曲で、裏拍もそれほど多くありませんので、リズム自体はそれほど難しくないと思いますが、苦手なところがあったらその部分を繰り返し練習なさってみてください。それではピアノで花咲ゆきみさんのキーでメロディーを弾いてみますので、一緒に歌ってみてください。段落が3つあります。1段目と2段目のメロディーはよく似ているのがわかると思うのですが、この2つの段落は同じ A メロです。3段目が B メロ、4段目は C メロとなっています。大抵の曲は最後が盛り上がるので C メロがサビになることが多いのですが、この曲は3段落目の B メロがサビになっています。段落ごとに曲の流れと雰囲気が非常に変わるという特性を持っていて、 A メロはメロディアスな語りになっています。 B メロはとてもリズミック、 C メロのメロディは断続的な短いメロディの語りになっていることがとても特徴的です。
最初の1段落目ですが、大きく分けると最初の小節から4小節目の手を伸ばしまでを見ていただくと、なんとなくこの辺りのメロディーは少しずつ音程が上昇しているのがわかるでしょうか。その後、君にから最後の小節に向かっては逆に少しずつメロディーが下降していっています。ですので、4小節目までは少しずつ盛り上がり、その後少しずつ盛り下がるという流れを意識してください。それから、画面上の楽譜には記載していないんですが、この曲はマイナーの曲なんですね。それで、最初の部分が、歩道橋から冬の、この冬の譜がシャープになっているんですけど、これはマイナーの曲の中にメジャーのコードを入れてちょっと転調した感じになるんですけども、ここの雰囲気を変えているという作曲者の意図があると思います。もしここがシャープじゃなくっても曲は成り立っていて、歩道橋から冬の星座、こう歌ってもおかしくはないんですよね。これをわざわざシャープに入れるというのは、歩道橋から冬の星座、ちょっとこうドラマチックに聞こえていて、幼い頃のときめきみたいなものを一瞬表現させる狙いがあるのではないかなと思っています。2段落目も A メロなので、ほとんど1段落目と歌い方は一緒です。2小節目のそんな遊び、ここもシャープがついてますので、同じようにこうときめきを表現すると思って、ちょっとだけ高揚感を入れて歌えると素敵になると思います。3段落目はガラッと曲調が変わってかなりリズミックな雰囲気になるんですけど、その高揚感を高める序章部分として1小節目の導入部分、今はここから始まるぞという何かを一拍ずつイメージしてしっかり体重を乗せましょう。今はこの後はしっかり今度は逆にリズムに乗っていってですね、木枯らしが吹き抜けるなくした恋にというふうにリズムに乗るんですが、この曲この3段落目からリズムに乗ると少し興奮して速くなりがちなので、急がないようにかつリズミックにということを意識して歌ってみてください。そして最後の愛しいというこのフレーズですが、最後のいという部分はなるべく伸ばした方がいいと思うんですね。で、息が続かないという方はこの四分音符のメロディーですので、どこか好きなところで切ってもらって、例えば愛しい、最後のいの手前で吸ってもいいかもしれません。愛しい、このとで吸ってもいいかもしれませんね。息が続く方は一息で、息が続かない方は適当なところで軽く息継ぎを足してみてください。4段落目はかなり盛り下げて語りになります。あなたに会いたい、楽譜にあなたにの間に四分九符だったり、谷と愛の間に四分九符が表記されていますが、これはこのフレーズを伸ばさないで歌ってくださいという意図があります。あなたに会いたい、ここは短くすることで切ない儚い感じが表現されると思いますから、短く弱く儚くイメージして歌ってみましょう。最後の愛の痛みに、この最後の2はしっかり伸ばして盛り上げて終わった方が形がかっこいいと思います。先ほどのサンプル歌唱ですが、僕は花咲ゆきみさんよりキーを3つ上げて歌いました。これからキーをいくつか変えて歌ってみたいと思います。今回のキー設定は男性用にプラス4とプラス2、女性用にご本人と同じノーマルキーとマイナス2、声が低い方用にマイナス4、以上5パターンをご用意しましたので、皆さんが歌いやすいキーがいくつなのか一緒に歌って探してみてください。それではキー合わせ、キープラス4からやってみましょう。
はい、行きます。せーの、はい。歩道橋から冬の星座、手を伸ばし兄さん、はい、君に通ってあげるよと、あなた笑った兄さん、はい、子供のようなそんな遊び、嬉しくて兄さん、はい、時よどうか止まってと私祈った234、はい。今は木枯らしが吹き抜ける、失くした恋に23、はい。汚れなき純情が愛しい234123、はい。あなたに会いたい、せめて夢でも23、はい。壊れて傷くの愛の痛みに、はい。続いてキープラス2です。はい、行きます。せーの、はい。歩道橋から冬の星座、手を伸ばし23、はい。君に通ってあげるよと、あなた笑った23、はい。子供のようなそんな遊び、嬉しくて23、はい。時よどうか止まってと私祈った234、はい。今は木枯らしが吹き抜ける、失くした恋に23、はい。汚れなき純情が愛しい234123、はい。あなたに会いたい、せめて夢でも234、壊れて傷くの愛の痛みに、はい。続いてノーマルです。花咲ゆきみさんと同じキーです。はい、行きます。せーの、はい。歩道橋から冬の星座、手を伸ばし234、君に通ってあげるよと、あなた笑った23、はい。子供のようなそんな遊び、嬉しくて234、時よどうか止まってと私祈った234、はい。今は木枯らしが吹き抜ける、失くした恋に23、はい。汚れなき純情が愛しい234123、はい。あなたに会いたい、せめて夢でも23、はい。壊れて傷くの愛の痛みに、はい。続いてキーマイナス2です。はい、行きます。せーの、はい。歩道橋から
し君にとってあげるよとあなた笑った兄さん、はい、子供のようなそんな遊び嬉しくて兄さん、はい、時よどうか止まってと私祈った兄さんし、はい、今は木枯らしが吹き抜けるなくした恋に兄さん、はい、汚れなき純情が愛しい1,2,3 はい、あなたに会いたい、せめて夢でも2,3 はい、壊れて気づくの愛の痛みに、はい、それでは最後のキーです。キーマイナス4です。はい、行きます、せーの、はい、歩道橋から冬の星座手を伸ばし兄さん、はい、君に通ってあげるよとあなた笑った兄さん、はい、子供のようなそんな遊び嬉しくて2,3,4時よどうか止まってと私祈った2,3,4、はい、今は木枯らしが吹き抜けるなくした恋に2,3、はい、汚れなき純情が愛しい2,3,4,1,2,3、はい、あなたに会いたい、せめて夢でも2,3、はい、壊れて気づくの愛の痛みに、今回は以上になります。先日はこちら東京でも大雪が降りました。また個人的なことですが、僕はこの頃花粉症が始まってしまいました。同じようにお悩みの方もいらっしゃると思いますが、皆さん体調管理をしっかりなさってくださいね。それではまたお会いしましょう。スイングチャンネルでした。さようなら。